1分50秒だと、まあ、しょうがないかって感じになる。1分40秒台で普通、1分半だと早い。もうこのスタート地点から、誰かがスポーンした瞬間からもうタイムが始まるちかょっら。と待って。ちょっと何？どうした？待って。レイドの前哨基地に勝手に一人で飛ばされて、しかも夜なんだけど。え？ どういうこと？夜で星空が見えてるんだけど。え、そんなことある？お、よ。されてますよ。え、そんな。YouTube の、いや、YouTube のアプリ、プレステに入ってないの？プレステに YouTube のアプリがあるんだよね。入ってるはずなんだよ。テレビ&ビデオってところを開くと、そこに YouTube のアプリあって、それダウンロードできてる？あ、できてない。ダウンロードして。今ログアウトしてそのまま入ったらこの状態なんだけど、この状態なんですセけレど、ンさんが来れてないまだ。この状態なんですけどどうしたらいいんでしょうか。ほら、夜でしょ？あ、本当だ。何こね？れ？何これ？何の操作もできないけど。いや、ログアウトしないとダメだと思う、一回。動かないんだ。動かないですね。動もうか初ない。め何て見これ？た。カメラも動かないの？カメラも動かないですね。レバー操作が全くできない。怖っ。何これ？すげえな。夜レイド？何だこれ？チャンネル登録しよう。早く戻ってくるんだ。あ、そうだ、はい。ちょっと止めますよ。はい。ログインし直しますね。エージェントがオフはラインになりました。
そろそろクランティエ本気で動かないとやばいよ、コフさん。配達なんかやってる場合じゃない。配達なんかやってる場合じゃないよ。そうだよ。いや、面白いは面白いんだけどさ。次のレイド来るまでに10以内には入っておきたい。今10%ですね。ヒロムさん、招待ください。はーい。エージェントがレイドグループを離脱しました。エージェントが再接続しました。ありがとうございます。OK です。エージェントがレイドグループに加わりました。ロール入ったぞ。洋介さん、まだ見れてないのに、見れた？でも、反映されてないと思う。見てる人5人いるよ。誰だ？なぜ？スピアはこれ見てなきゃならないから。じゃあリセットかけまーす。はーい。タケオン走ってる。防衛線を通過できるよう。いや、いいよ、いいよ、行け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 、飛ぶから。あ、飛べばいいのね。うん。はい、ジャンプ。6。とりあえず、駐機場最初死ぬよ。おい。強行突破だね、エージェント。やり直しは効かないからな。ドローンにやられた。助けてー。
戻って、竹を戻って、あれこれ配置確認大丈夫？さっき言ったよね、大丈夫だよね。どうも。ディスカバリー、あれディスカバリーリセットやっぱできない、俺わからない。はい走って、ノーマルでよ、走って走って、ノーマルだよ。ごめんなさい、落ちました。なんということだ待ってまーす、待ってまーす。おやめろやめろ、画角に入ってくんな、画角に入ってくんな、やめろやめろ、画角に入ってくんな、やめろやめろ、画角に入ってくんじゃない。あ、カラヤン見てるぞ、カラヤン見てるぞカラヤンに見られてるぞ。こんな朝早くから7人も見てるよ。みんな恥ずかしがって。誰誰が見てるんですか？わかんない。見てるんだ。見てるんだ。みんなあれ声はシェアしてくれてるの？なぜなぜパーティーの設定から自分の声をシェアするんだ何を恥ずかしがることがある。カレヤンが書類整理しながら見てるって。仕事しろ。どうしたのかな。これが噂のラッチキ兄さんです。これが噂のラッチキ兄さんです声シェアしてるから。そうなんだよ、声をシェアするんだ絶対でできる、やべ面白い顔してるね、顔してるね。うん、スピアだよ。遠くなっちゃった。ハンドガンに持ち替えて走ってください。必死感出してください。ハンドガンじゃないんだよね。ハンドガンにして走って逃げるみたいな。あ、殴られた。殴られてる。
メラの範囲って意外と狭いんだな。すごい小動物になった気分だ。エージェントがオンラインになりました。酔うわ。ああ。パーティー抜けちゃったからな。陽介さん、なんか食べてますね。食べてます。くつろいでるじゃないですか。めっちゃくつろいでますよ。まだインできてないな。食べてると思います。コーヒー飲みながら例のお菓子を食べてます。オンラインになった。そう、ネットがちょっと切れちゃってごめんなさい。はーい、大丈夫です。まだソーシャルには出てこない。今ちょっとログインします。はーい。課金したあれがあるんだよね。課金した一応あるみたいだね。この106のプレミアムクレジット。ルッシーそうか。ああ、あるわ。2020年3月23日。あれやん、TA の練習ではないよ、これは。あの、一応、陽介さん主催のファーミングなんだけど、陽介さんがちょい TA やりたいって言って、でも陽介さん参加してないの。よくわからないことになってるんだけど。まだ、まだ出てないな。多分そのうち、そうですね、で、反映されると、まもなく出ると思います。インしてます、インしました、24ぐらい。うん。
あ、いた。お手伝いするけど。あ、すみません。ありがとうございます。ふふさん、これ、シグまたなくなっちゃってるパターンかな。だよね。ダメそうなら僕なしでもな、まあ、いや前爪の人だから多分ないときついと思うな。ウブさん弾は？あ、ありました、ありました。あるある、オッケーオッケー。あ、はい、なんか6発。オッケー。わお。あれ、自分右前で防衛線を通過できる白衛機砲部隊が待機して。お願いします。わざわざ。ぴょん。なんかロードクソ長い、何これ。今日はちょっと雨も降ってるんで。ロード長い、何これ。ちょっと待って、ロードが長すぎてそれどころじゃなかった。強行突破だエージェント、やり直しは効かないからな。こんなロード長いの初めてなんだけど。お、エース？エース。ナキーさんで左右に分かれるんじゃなかったでしたっけ。左右？あ、了解了解。異常エネルギーを検知しました。こんなの見たことがない。ターミナルから来てるようだ。入って出所を突き止めてくれ。ラグある。ロード入った。はい、タケオン、この辺で胸打って止めるから、この辺でダウン取ってほしい。で、ブブさん、スナの人たちはもうここにカバーで、ここにカバーで、でもう真正面でこの辺でブーマーダウン取るから。で、ラッキーさんは胸打つのと、胸打つのと大だ抜きで、タケオンはダウン取ったらダウン言わないで3、2、1、5、あ、違うわ、ダウン2、1、5だわ。うん、ネメシスのチャージが溜まるぐらいの速さでカウント取って、結構遅めだよ。あと子さんはそっちでモブ処理しといてくれれば大丈夫。タヌキ入れる余裕あったら やってもいいし。2でもいいわ。うん。OK かな。はい。じゃあ、タケンを撃つときに GO って言って、今、スタート。
え、41がいない？あ、コフさんだわ。コフさんでいいわ。うん。はい。すげえ撃たれてる、すげえ撃たれてる。ああ、死んだ。ああ。なんということだ。いや、43じゃない。問題は40だった。なんということだ。ちょっと待って、目がつかない。ああ、死んだ。ああ、ダメだ。ワイプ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 だ。5でお願いします。防衛システム再起動中。俺もさっき駐機場のスタートめっちゃ遅かったんだよな。何だったんだろう。あれスタートじゃねえわ、飛んだ時だ。ドーナツから出てきたやつにやられたんだな。はーい、こいつだ。 S？ まだいる。ああ、バーガー S？ あ、これ欲しい。褒められない。フォーカーどうだった。そうだ、ラッキーさんだから向こう側行かないと。いやでもね、今のはタケオンが止めきれなかったわ。ワイプ。はい、
押す。あ、やべ、タヌキ打つの忘れた。もうこのまま続ける。41、誰か入んないとダメだわ。スライだとこうなっちゃうんだな。ウィーズルはどうすればいいんだ。ゾウさん B で、あ、やべ、間違った。ゾウさん B でコフさん A で、タケオンが、タケオンはヨウスケさんの代わりだから A か。あ、いや、なんでもいいよ、ここ別に。あの、うん、連中が守ろうとしてるってことは何かあるな。飛行機を調べろ。あ、そっか、はい、いや違うわ、タケオンが陽介さんの代わりだからタケオンがやらなきゃなんなかったんだけど、スナーでウィズル止めれる人いる？コフさんとタケオンができないんだったら京さんが止めるしかないんじゃないかな。はい、うん、そう、リフトの上から、はい、出てきた時一回打って、下降りた時一回打って、はい、カラヤンは何に返事してんだろう。はぁ、言うて、で大丈夫かな。あとシェレンさんは A だな。俺、うん、おい、カラヤン、うん、スイッチャーって誰やってたんだっけ。ってことはコフさんだわ。いきます、1番です。はいよ。スイッチ、はい、押した。リコ5、ナイス。ナイス。あ、地球兄貴、上の砂を、上の砂を。アイザックのデータによると、レイザーバックはブラックタスクが持ち込
んだ新しい移動性兵器のようだ。乗り物であることは確かだが、戦闘的な機能については不明だ。いずれにせよ吹っ飛ばさないとな。ゼットンがやったのか。踏めてねー。あ、ここはまたグレポットがいいですよね。レーザーバックはまだ。そうだね。まああとはゼットンじゃねえや、タケオンか。タケオンがグレポンかな。で後ろの犬で、ああそっか、ブブさんかゼットンも前爪で上の犬。あ、じゃあ前で上やります。はーい。うわ死ぬ、ジェヌーザー。あ、だ危ない、死にたくない、死にたくない。開いた。ない。踏めてない。ああ、右おさめ。全然当たんね。全然当たんね。来てる。後ろー、あ、いらなかった。怖い怖い。あらゆる事態に備えろ。後ろグレポンいらなかったね。クソ早かったな。ここはとりあえずルシー先にやろう。ルシー先にやっちゃえばもうあとどうでもいいわ。うん、だってできちゃうんだもん。いいかい、いいかい、いいかい、いくよ。自動セキュリティシステムが起動中。まずいぞ。あ、取れんかった。ゼットン配置教えて。そうだね、LM さんの代わりだから。え、自分
全く。スナに HP ダメ 2% 詰めるだけ積んでみて。あ、ハラヤン、はーい。お疲れした。じゃあまあ、卓順番は、うちらとあんま変わんないわ。1巡目が3、4、ん?違う。3、2、3、1か。3、1の、2巡目が、逆、タケオンとブブさんもあの邪魔持ってやらなきゃならないから大忙しだよ。とりあえず邪魔とスティンガーぐらいでいいんじゃない、足止めすんのに。一発目打ってみて合わなかったり、まあ入んないってなったらもうそのまま続けるから。とりあえず HP は 4箇所入りましたね、リッパーが。はいはい。で、あとはジャコブスか。ジャコブスにして、4箇所しか入らなかったってことはもう強さにかかってるわ。はい、なるほど。うん。じゃあとりあえず一回下降りてモブ処理します。はーい、お願いします。お願いします。ピョーン。ビークルして DDP ダッシュ5にレイザーバック壊してやれ。エージェント止めたな。わぁ S?ね、ブブさんは一外だからここ、そこからですね。ヒロさん、狙うところってのはあるんですか。これって HP のところ打てばいいんですか。 HP の上、左、若干上ですね。若干上。215、うん、そうそう、うわよろしくお願いします。うん、俺が21うわって言うからうん。で、ブブさんその場所に着いた時に位置着いたって教えてほしいんだよね。3人位置着いたっていうの声聞いてからパルス叩くから。で、あとは、あ、どうしよう。じゃあ、Z を前開いたら前開いたって教えて。あ、わかりました。あと、後ろは俺が言うから大丈夫でしょ。で、タケオンは多分死ぬだろうから、タケオンの分の、邪魔も一応用意しといた方がいいよ。タケオンだってグレポン持ってないもん。いや、いいよ。子さんは持ってなくてもいいよ。うん。うん。結構使うんだよね、グレポン。あの、カバーが 5% も乗るしさ。うん。まあまあ、一応。
いや、タケを持ってきてないのさ、グラフ。うん。いやいや、もう今変えられないもん。サプスだから。まあ、とりあえずこれで一回やってみて、まあ、ワイプするような事態になるんだったら、もうちょっと考えてみよう。で、とりあえず一回貫通やってみて、入んなくてもそのままワイプしないで続けます。はい。じゃあ、入ります。3、2、1、イン！ナイスイン。タケオン死ぬわタケオン死ぬわ、これ開くよ。死んでる、本当に死んでる。死んでる、俺も死んでる。ダメだと思うな。ダメだな。後ろが開かないわ。後ろが全く開かない。ダメだわ。ワイパー。エージェントが死亡。エージェントが助けを求めています。タケオンはグレポン持ってきてください。まあもうあの2番側にフォローしてもらうしかないから、弱点うちはエース、グレポンだって。グレポン持ってって、モブシグレポン持ってるエース、どういうこと。なんてタレントの無駄遣いをするんだ。なんて無駄なビルドなんだ。もったいないビルドだな。邪魔の順序をちゃんと言うわ。最初が1と3。うん。で、次が、2と4。うん。で、3回目は、内側の人、まあ、シェレンさんとラッキーさんかな。で、やべえってなった時に耐えてほしい。はい。うまくいけば3巡目が来る前に終わるはず。うん。で、2巡目は確か前後ろでやった方がいいんだよね。ハッチでやった方がいいんだよね。うん。はい、OK でーす。いきまーす。おう。お願いします。入りまーす。せーの。あー、ごめんなさい。遅れてる。あ、そっか。ハイスピードじゃないのか。そっか。一回、あれか。あ、もういいや。もういいや。もういいや。え、どうしたらいいですか。いや、入ってないですよ、俺。タンク待ち。はい。タンク待ち。セレンさん入れてなかった。
パンク待ちだよ。パンク待ちからの貫通だよ。いやすいません。いやいや、俺もすぐ入るって言わなかったな今。了解、いやもうそれ経験してるから大丈夫。シェレンさんこの前の TA でやってるから。いやすっかり忘れてましたわ。いや俺も言わなかったから。3タンクタケオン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 、ナイス、入ります。3、2、1、インナイス、イン、今焚いたエース。やっぱ難しいよな、タンクマスからは。開いた。入れた。タケオンが、タケオンが全然できてない。タケオンがドローン処理全然できてない。ドローンに殺される。ああダメだー。やっぱりタケオンも死んでる。ダメだ、後ろがボロボロだ。なんということだ。え、何？立ち上がってドローン降りてきたの見ながら邪魔たかないと。フルチャージで。タケオン邪魔慣れしてないのか。すぐ入っていい？どうぞ。タケオン大丈夫？用意できた？行くよー。ゴー。助けてくれ。お願いします。入ります。せーの。はい。ナイス、せーの。ナイスタケオン。開くよー。間に合ったのとか。入れた。タケオン、タケオン話すの遅いな。後ろ壊れた？焚いた？ 2、1、ゴー。あ、惜しい。一人貫通入ってないな。これは無理だな。無理だな。これは無理だな。ワイプだな。いや無理だな。3人死んでるな。いや、行けそうなら行こうと思ったけど。あ、3タンク。あー、ダメだー。エージェントが死亡。いやー、ちょっと。いや、行けそうならそのまま続けようと思ったけど、もう3人死んでるから。ああ、本当だ。
うん、スナタックまとめたから多分入ってないな。まあディスコードじゃないからね、ディスコードじゃないから合わなくて当たり前なんだけどね。ちょっとタック合わせやります。はーい、うん、ブブさんこっち来て、はい構えて、いきます、2、1、ゴー。バラバラ、すごいバラバラ、すごいバラバラ。もう一回、もう一回5で。いきます。2、1、ゴー。あれ？結構いいな。ちょっとブブさん、キョウさん合ってたんじゃないかな。もう一回、もう一回5。いきます。2、1、ゴー。お、結構揃ってきたぞ。揃ってきたぞ。もう一回。いきます。2、1、ゴー。あ、結構悪くないな悪くないな、いけそうだな、うん、これ多分合うよ、多分何回かやってりゃ合いそうだな。3人死んでたら無理だから3人死んでたらもうワイプするしかないから。あとタケオンは命大事に、うん、タケオンどうした、元気ないな、大丈夫か、やられてんのか。行くぞー、ゴー。そうだよ、アサルトドローンが本体のタケオンだから。入りまーす、せーの、はい、タケオン、タケオン、グレポンはどうした、グレポンは開くよ、3ドロ邪魔できないわ、ドローン処理できない、3入れた、おおダメだ、はいワイプー、はいワイプー、はいワイプー、ワイプでーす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 、やめろやめろやめろわざわざ見てて殺すって、もう熱、なんだろう、このできるわけねえじゃんって思いながら頑張っちゃってる自分がちょっと恥ずかしいなワンパン、いくぜ、ゴー、入りまーす、せーの、はい、タケオン、タケオン、タケオンがグレポン外しまくってる、開くよ、開くよ、なんということだ、入れた、
回復した方がいいなこれ。あ、ダメだ。ダメだ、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 ダメだ。2、1、ゴー！ゼットン倒れてんだもん、無理じゃん。カウントあっても。行くぜ、ゴー。おぶの入ります、せーの、ほい。ナイス、開くよ。ナイス。あれ、カバーできてない。2番側開いた、裏開いた、タイター2、1、ゴー。ナイス、気をつけて気をつけて、ここ気をつけて、おいおい、瀕死瀕死、カバー必要なとこ教えろ、カバー必要なとこ、カバー必要なとこ。2番、ナイス。俺は生きてるよ。ナイス。ナイス。お疲れ様でーす。いやー、死んだの悔しいな。なんだよもう。素晴らしい。すごいな、できるんだな。あれ。ヨスケさん見える？グループ決まったんですか？最後の、あ、今見れます、今見れた、はいはいはい、見れました、みんな綺麗に大丈夫、うん、やっぱゼストンさんだけちょっとだけ抜けてるけど、うん、これあれですね、スナイパー側のやっぱ視点 見させてもらいたいですね。そうなんだよね、スナーの見た方がいいと思うな。急成長だったね。順応してきた。うん、一発で敵を
恥ずかしがってんだ。じゃあ陽介さん Z の見れないじゃん。じゃあどうしようかな。コフさん下がるんだったら陽介さんとタケオンの場所を変えようかな。それでちょうどいいんじゃないかな。今日は多分クランティエあるからね。うん、ラッキーさん呼ばれると思うよ。うん、ラチキーだよ、ラチキー。まあ9時半か10時ぐらいからだと思う。タケオンはコフさんと変わるから、駐機場が左後ろのタンク出るところで、ブーマーは43、44、タケオン、バディルシ前は後ろ側で、モブ処理してていいわ。バディルシは、なんか、エースか砂だったら何でもいいわ。で、レザーバックは、二外で、二巡目のドローン。立ち上がった後、さっきまでやってたのが1巡目だよ、その後のやつね。そうだから弱点打ってる途中で多分出てくると思う。打った後か。右の弱点壊したあたりで出てくるんじゃないかな。で、二外の時はシャプシュで行っていいよ。弱点壊さなきゃいけないから。うん、シャープレーは荒いよ。シグは確保できてますか？ああ、そっか。陽介さん呼ばなきゃだな。コフさん落として、レイドグループからエージェントが離脱しました。エージェントが再接続しました。クランメンバーがチームに加わりました。タケオン、場所分かった？大丈夫？
キャンは一人じゃないからね、京さんと俺もいるから、タンクの方は。タケオン、俺結構厳しく当たってるけど、あのタケオンは伸びるやつだと思ってるから厳しくしてるんだからね。あの後々 F チームの TA にタケオン入れようとしてるから俺。ヨスケさん来た？いや、エージェント。とりあえず一回。駐機場で死ぬ。はい。集中攻撃を始めるわよ。あ、もう走ってる。何らかの防衛。くそ、強行突破だエージェント、やり直しは効かないかな。あ、ロープつかめない。モブがいない。モブがいない。タンクがいた。タンクがいた。え？え、なになに？え、なになに？うわ、タンクが死んだ。だって。反射的に。はい、戻ってもうゼットン飛んでるよ。ゼットンシェレンさん飛んでる。あ、まだ飛んでる最中だったんじゃないかな。今もうついてるよ。どうも。これなんで俺ディスカバリーでリセットかけれないんだろう、これ。これ何なの、この変更を適用すると新しいレイドインスタンスにテレポートする。わけわかんない。リセットかけまーす。いや、変更適用し、やったんだけど、ね、あ、やってないのか。いいよ、もう走っていいよ。防衛線を通過できるよう、白駅砲部隊が待機している。準備しろ。集中攻撃を始めるわよ。じゃーん。おっそ。突破できたのはわずかよ。くそ、強行突破だエージェント、やり直しは効かないからな。やべえやべえ。ああ。どういうことだ。
ハケオンがドローン使ってる。ハケオン本体出してる。なんということだ。なんということだ。あぶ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 。砂上がってきた。異常エネルギーを検知しました。こんなの見たことがない。ターミナルから来てるようだ。入って出所を突き止めてくれ。タケオン最初、タケオン最初41ついて、すぐに44、43のモブ処理。うわ、40多め。S?6。バカ。危ない。撃って、やるぜ。ナイスナイス。俺今タヌキ間に合わなかったのに。おむすび、ナイス。ナイス、開いた。え、ゼットン入ってないのに、いけた。うん。3枚入ってる。すごいな。なになに？うん。いやー、だから前も言ったけど、多分ドローンの処理はあそこじゃ間に合わないよ。モブとかタンクはあそこを上がってくるときに撃てると思うけど、ドローンは多分結構の速さで上がってくるから間に合わないと思うんだよね。難しいと思うな。うん、あとね、左前のタゲ引いちゃうと思うんだよね。いきます、3番です。あれ、ちょっと待って、あれ誰だ。あ、タケオンだ。3番です。おっしゃ、タケオンスイッチ見ててね。はーい、押した。リコゴー、ナイス。頑張って。うわ、ビリってる、ビリってるよ。アイラックのデータによると、レーザーバックはブラックタスクが持ち込んだ新しい移動性兵器のようだ。乗り物であることは確かだが、戦闘的アイテムをいただいて。いただいて。あれ、踏めなかった。これのことか。レーザーバックはまだ荷卸エリアにあるかも。手荷物処理場からモールに踏んだでしょ今。
オーバーラップ。死亡したか。了解。全部隊戦闘に備えよ。今オーバーラップ。開いたよ。S S S。あらゆる事態に備えろ。あいつらどんな手を使ってくるかわからないからな。食らっちゃった。うん。大体決まってるでしょ。3箇所ぐらいでランダムかな。ダメなやつだ。早っ。行く。ごしらえだからね。でもさっきできちゃったからね。いくよ。入ります。せーの、ほい、ナイス。せーの、あれ早っ。開くよ。余裕あるなら2巡目来ちゃうから、うん、無理でーす。今が OK。 無理だなワイプ。
中か角かっていうのはモブが湧いた位置。お願いします。入ります。せーの、はい。行くよ。入れた。裏開いた。最多2、1、5。ビジランスだと思うな。ワイプ、ワイプです、ワイプです。はい、はーい、待ってまーす。エージェントダウン。エージェント制裁反応ゼロ。いやいや、全然謝ることじゃないよ。ああ、入ってるんだね。うん。いや、でも、じゃあ、それぐらいで。で、キョさんがもうちょっと早めに、打ってみたらいいんじゃないかな。お願いします。入ります。せーの、ほい。カード、ナイス。開くよ。入れた。2番が OK、 3番が OK。 裏壊れた。タイタ2、1、5。あ、惜しい。あ、惜しい。これ誰か撃たれてた？俺が撃たれてました。
いやいや、そうじゃなくて、タックの人、コンポージャー発動、コンポージャーじゃねえや。ビジランス外れてる。俺。じゃあなんだ？貫通一人入ってないのかな。いや、削りぐらいの大きさではないわ。あ、なんか乗ってないな、エースだな。なんか乗ってない、全員入ってるけどなんか乗ってない。聞く。いやでも出てても乗ってない時ある。そうそうそう。ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。スピアのパルスかもしれないと思って今ドキドキしてるから、ちょっと待ってね。光ってんな。また？いや、かぶってたら、かぶってたら入んなくなるときあるから、壊したほうがいいよ。いきまーす。あ、ドーン！お願いしまーす。入りまーす。せーの。開くよ。はい。出た。立ち上がる。2番がオッケー。取られた。裏行った。タイター 2-1-GO！ ナイス！ナイス！いやー死にたくない、死にたくない、死なないで、死なないで、死なないで。2番フォロー。2番フォロー、2番フォロー、2番フォロー、ナイス。3番、ありがとうございます。3番 OK。 ナイス。何をブツブツ言っているんだ、ラチキヤニは。お疲れ様でーす。ブラックタスクの実験兵器を大量に破壊したな。チームを送って回収できるものは回収させる。有益な情報や機材があるはずだ。リザルトが出ない。ああ出た。調査が低いなぁ。やっぱ調査の貫通ポイントはまだちょっと不安定だならしいんですけど、
大体真ん中にも通りますよ。いや真ん中僕通んないですよね。位置的には多分右寄りに左行ってこっちじゃダメなんですか。こっちはダメなんですか。こっちはもうダメです。ダメだった。ダメだった。前の側の右隅じゃなきゃダメなんです。これ着くのも難しいですね。ここについあの最後がきついですね。爆破がきついですね。じゃあ前それ逃げられちゃう。でドーンって撃って逃げる。持ちくぐればいいですか。違うか。まあ僕自身研修なんで日本で一人一属性しか入んないって聞いたんですけど、形式からウィキッド、はい、ウィキッドなんか使わない。ウィキッド使うの？使ってない。タヌキ入れたり、あ、最初はウィキッド使うか。え、ウィキッドってそんなんなの？厳しいと思うよ。でも結構厳しいと思うけどな。
いや、結構無茶だと思うけどな。このディスコードを使わずに今日作ったメンバーでやってるっていうのが。緊張？まあなんやかんや言ってもタケンはとりあえず死なないようにね。タケオン、タケオン、ビルドじゃない。PS。ここで青森ダメだって言うんだったら駐機場でスティンガー、スティンガーじゃねえや。ストライカードローン使うのやめろよ。ダメだよ。俺だって左タンク出てくるところの俺ドローン撃ってるのに、なんかあれ、なんか前にちょろちょろしてるドローンがいると思って撃ってたら全然入んねえんだから。そうだよ。なんだあれ、なんだあれと思ったら、いや、洋介さんはね、あんま直すとこないよ。いや、まあ犬出てくるまで死なずにいて、犬を止められるならもうそれだけでいいと思うよ、左前は。もうそれだけで全然いいからな。バディルシ前も陽介さんは犬止めてくれるだけでもういいからね、グレポン持ってる人は。まああとは後ろに逃げてくモブがいるのを注意して見てれば。はーい。はーい。お疲れ様でした。ありがとうございました。